You're listening to Shibuya Cross FM. イケてるハーツのテイクエアハーツ。この番組は毎週木曜日17時から渋谷クロス FM シダックスカルチャービレッジ1階サテライトスタジオから公開生放送でお届けしてます。パーソナリティを務めるのはキラキラアイドル進行形、ハートの思いは複数形、イケてるハーツでーす。今週のメンバーはみじかと、あなたゆうゆと、しろけれやと、おちかりんと、そして今週メイン MC を務めるのは内田ことるでーす。はい、先週に引き続き今日は2回目です。どうですか？あ、でもなんか先週はすごいね、最初テンパってから始まったんだけど、うんうん、ね、うん、そう、シブとレアだっけ先週一緒だったの？先週私いなかったよ。あれ、そうだっけ、いなかったよ。いや、いや、でさ、そこにさ、あれ、マナミか、そこにさ、マナミと間違えちゃった。でもさ、さっきオープニングの曲流れてからさ、ちょっとおふざけしてたから、うん、今日なんか余裕あんのかなって思った。あ、ちょっと禁止を隠してる。皆さん、今日の琴音さんは余裕らしいです、はい。いやいやいや、今回は落ち着いてやろうと、はい、思ってますね。先週はすごいね、なんかね、騒がしかった。騒がしかった、ね、どうだったの？マナミとシーカテン揃ってるでしょ、うん、それは騒がしいよ。マナミは最悪よ、もうマナミじゃあマナミはあの MC じゃない時のふざけようがひどいんですよ、うん、すごいね、確かに、はい、表現だね。解放、何かを解放されたかのように、ね、なんかいいよ、何かが解けたのかな。確かに、いきなりくしゃみしだしたりさ、マイクに向かってしたんでしょう。そう、初 MC で何も拾えなくていや、無視無視、ね、ラジオでくしゃみする人何もって感じ、事故じゃん。そう、レイヤーがね、あのお笑い芸人のさ、ザジーさん、ザジーさんなんか真似したり。そうなんですよ、メールテーマがパンだったから。そう、またね、やってほしいね、レイヤーが。いつか、いや、今日何か起こるかな。何か起こったら、先週はね、やばかったね。今週も何か、はい、レイヤーが毎週やってくみたいなの行こうよ、ね、お、いいじゃん。なんですか、新コーナー、新コーナー、新コーナー、曲振り前とか、ネタを発表みたいな、ネタやってから曲振り行くみたいな。やっぱ殻を破っていくこと大切、ね、2期生もどんどん行こうよ。どんどんね、みんな殻を破っていきましょう。はい、ちなみにね、はい、あの先週日曜日にはハッピーちゃんいらっしゃいスペシャル東京編にね、出演させていただきました、はいはいはい、この話はね、めっちゃね、でもアットホームだったよね。そうだね、はい、ね、うん、そうだね、後ほど詳しくはお話ししていきたいと思います、はい、そして今日4月19日は飼育の日ということで、このままやん、はい、これまでね、ペット飼った人、飼ったことある人とかね、ほうほう、いるかな、ほうほうほう、いるじゃん、いるかな、いいね、はい、ね、学生時代は、ね、あー大丈夫か？噛んだ。はい、はい、どうぞ、はい。みんな学生時代にはなんちゃら係とかあったと思うんだけど、今週のね、メールテーマは〇〇係やってました。やってました。みんながね、小中高にやってた係の話とかね、今日はね、していきたいと思うんですけど、皆さんの係にまつわるエピソードなどなど、ぜひぜひメールで教えてください。教えてください。はい、ということで、皆さん係何やってましたか？係、なんかさ、なんかいっぱいあったよね。いっぱいあった。委員会とかさ、うん、違う言い方でもさ、なんかクラスの中の係と、あ、学校全体の委員会、あ、委員会、あったあった、そう、どっちもやるよね。あと、うん、なんか決めるときにさ、結構さ、集中しちゃってさ、うん、誰かが諦めるみたいな、うん、あでも全然多いな。なんだっけな、なんかあの、クラスの中の係で、うん、何やってたか忘れちゃったんだけど、うん、なんか黒板係の人の、あった、ね、黒板の綺麗な仕方が下手くそすぎて、うん、私他の係だったんだけど、うん、黒板ね、私が掃除してた、ちょっと見逃せないこれはみたいな、本当に、うん、いや、なんかさ、その子もちょっと傷ついたと思うよ。なんかさ、違う、縦にさ、消す人とさ、横に消す人いるじゃん。いるね、私縦派なの。でもどう考えても下にチョーク落ちるから、うん、縦じゃなんかダメだね。その子ね、横だったのよ。うん、いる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 、そう、横立つもなんかこう、うん、ブレブレの、そうそう、ブラができるんだよね。それがね、気に入らなかったの、私は。横にやったら横に全部チョーク落ちるんだよ。そう、うん、そうなんですよ。ダメだよ、全国の横に黒板消してる人、ちゃんと縦に消しましょう、はい、縦にお願いします、皆さん。すごい、エレイヤとかさ、何係だった、はい、え、何係だったかな、ちょっと
ょっと思い出せないんですけど、うん、黒板で思い出したのが、うん、高校の時の担任の先生がすごい厳しい先生で、なんか黒板もあのなんだろう、もうなんか出荷された時の状態ってぐらいに真っ黒にしないと、でちょっとでも白いのがついてたら授業始めてくれないんですよ。厳しい。ずっと先生黙って座ってて、バルトはね、私に任せてほしい。黒板逆に黒板掃除得意だったよ私。本当本当に。じゃあちょっとにじちゃん派遣する派遣するちょっと黒板を消す黒板係ために黒板消してほしい人を募集しようと、募集します。シルとか覚えてる？ね、係ね、思い出せないんだよね。メダカ係とかあったよ、でも。なんか生き物係ね。そうそうそう、生き物係。小学校の時は。でもね、中学の時、3年連続選挙管理委員会だったの覚えてる。すごい。かっこいい。メダカ数えるの？票数える。多分そうだったと思う。かっこいい。そうそうそう、なんか生徒会長の選挙みたいなやつの委員会、ね、そうそうそう。あ、それでちょっとありましたよ。メールね、はい、来てると思うので、おー、はい、まだ話足りないね、でもね、あとでもう一回ね。今日は楽しいな、なんか、うん、何がにがかりって懐かしい。ありますか、はい、メールありがとうございます。いっぱい来てます。みんなしっかり聞いてね、レイヤーが読むって、はい、ラジオネーム松さんからのメールです。ありがとうございます。今日のメールテーマ、まるまる係やってましたですが、はいはい、自分は小学校の時から学級委員をずっとやってました。お、他にやってみたい係があっても最初に投票で学級委員が決まってしまうためできなくて残念な思いをしたことが多々あります。すごい、すごい、みんなからの信頼が優秀、成績優秀だったね。信頼感といいな、そんなこと言ってみたい。学級委員でなんか推薦されちゃったから他の委員できないとか言ってみたい。でもそういう人いたよね、一人はいたね。うんね、いいということでね、このメールみたいな皆さんの〇〇係やってましたというメールを募集します、はい、アドレスはすべて小文字で takeyourhearts@gmail.com takeyourhearts@gmail.com またツイッターでの皆さんのつぶやきもチェックしています。ハッシュタグはひらがなでテクハー、こちらを つけてつぶやいてください。それではこの後私たち最後までイケてるハーツとテイクヨーハーツ、略してテクハー、公開生放送中。シェキシェキベイベー、生命科学
聴いていただいたのは私たちイケてるハーツでロデッタストーンでした。イエーイ。ということでね、さっきさ、かかりね話したけど、はい、イケてるハーツにもそういえば、はい、かかりありましたね。そんなものあったね。かかり的なのあったね、うん、あるらしいよ、はい、結構そう、2期生ね、はい、かかりなんかね、できたよね。そうなんですよ、ゆかひんさん指示だよね。そう、かかり作ったらーってやつね、うん、レイヤー何がかり、私ペットボトルにみんなの名前書くがかりで、ありがとう、いつもありがとう、いつもありがとう。で、あきちゃんがコンセントがかり、こんな重たい延長コードあきちゃん毎回持ってきてくれるの、うん、そうなんですよ。しかも会社持って帰ってくれればいいのに、全部毎回あきちゃんに持って、そう、あきちゃんが持って帰るっていう、あきちゃんが持って帰るんですよ。ありがたい、ありがたい、ね。ペットボトルの名前さ、たまになんか全然違う名前で書くときない？全然違う名前？なんか私、この間なんだっけな、うん、なんかね、なんか書かれたんで覚えてないや、なんだっけ、嘘。あ、でも、リサコあたりが落書きしてます。あ、それだわ。あリサコ、かわいい。いや、でも前、係とかなかったとき、琴音ちゃんが書いてくれてるときもう何か分かんなかったよ。そう、あ、そう、なんかもう、虹でこういう線しかなかった。あ、そうそう、わかり、その人ですぐ分かるようなイラストとか、そうそうそう、そう、落ちちゃったらなんかエビとかなんか書いてたり、わかんないからね、エビじゃエビじゃわかんない、なんかね、マナミーのやつね、結構いつもひどかったんだけど、そこで言うのはやめる、かわいそうな感じ。マナミーはね、ダメだよ、おふざけ、いじられまくって、そうやね、かわいそうだなって。あと、リサコがゴミまとめるね、最後、楽屋出るときね。シーカが、シーカ、わかんない、アイロン、アイロン係よ。あ、そうだ、いつもヘアアイロン貸してくれる。シーカのヘアアイロンが、結構髪の毛サラサラになるんですよ、なんかマイナスイオンが出てるかなんかで、いいやつだよね。そう、置いてあって、みんななんか順番に使っていく。シーカ借りていい？シーカ借りていいっすよ、いいっすよっていうのが5分ごとぐらいですよ。あるある、みんな、みんな借りる。ごめん、大人気。あとドライヤーとかやったらシムに。そうだね、私ドライヤーシム、ドライヤーが借りると思うんだけど、そうね、あのツアーの時とかね、持ってくんだけど、必ず汗かくから。ユウさんも絶対汗かくの。そう、毎回絶対持ってくる。書くか分かんないの。そうね、によって、その時による。予想以上に書いた時は借りる。そうね、ツアーの時とかは持ってってる。うん、必需品だよね。いや、私ユウさんと仲いいから別に貸してくれる、いつも。みんな仲いいでしょ。みんな貸してくれるでしょ。嫌な気持ちのキッズと貸してくれる。ひどいわ。私だって貸すよ。私だって貸すよ。仲いい。仲いい。みんな仲いいじゃん。突然。ね、ダメだよ、今の差別、差別、本当に。ダメよ。危ない、差別してるよ、この人。チュピチュピって。なんだ今の。そういえばさ、ちょっと個人的なあれなんですけど、最近あの、荒野行動っていう。出た。バトルロワイヤルやめた方がいいよ、アプリで。あ、ニジカが教えてくれたの。ずっとその話してる。そう、私が内田さんに教えたら、うん、なんかそんなハマんないんだろうなって思いながら進めたんだけど、うん、なんかすっごいハマって。異常じゃないハマり方。ニジカでハマっちゃった。そうね、昨日とかね、朝までやってるもんね。あの、ウエスタ川越の日から毎日やってる。あ、確かに。あ、そう、ウエスタ川越のイベントの時に待ち時間が長かったから私教えたんだよね、うん、これどうって。そう、超楽しい。おとといか昨日くらいかな、10時間初めてゲームやった。やめなよ、もう、やばかったよね。なんか何もしてない時も、その荒野コードのなんかセリフなのか知らないけど、なんか敵が現れてる。なんかずっとやってて、ちょっと真似した方がいいよ。どんまい、どんまい。これ分かる人いない？分かんない、分かんない、分かんない。ここにいないか、私は分かる。え、あれ、敵を発見しました。これはずっとやってるの。薬品をください。わかんない。絶対わかんない。ごめんね、わかる。わからない。私、今初めて見てみる。あの、わかる人いるかわかんないんだけど、そう、そのモノマネをちょっと極めようと最近しているので、多分ね、YouTube とかにね、細かすぎて伝わらない。細かすぎて伝わらないモノマネグランプリに出れるぐらい。いや、誰も書いてないです。わかんないよね。そう、今そういうゲームにハマってるんですよ。はいはい。はい。ということでね、先週末はね、ハッピーちゃんいらっしゃいスペシャル、東京に書いてないやん。お越しいただいて、皆さんありがとうございます。ありがとうございます。いつもね、お世話になってるね、イベントしたいのね、イエスハッピーさんをはじめね、ホワイドールさんやパンダミックさんとね、これまでもね、対バン一緒にしたことあるアイドルさんとも一緒にね、やったんですけど。そうですね、ゆうゆさんが来てる。あ、そう、今日ね、来てきました。イエハッピーさんの三毛猫レコーズっていうブランド
なんかそう、ね、トレーナーだったりキャップだったり靴下とか、うん、すごいね可愛 い, いカラフルなグッズをいただいちゃったので今日着てきちゃいました。可愛 い, いね。可愛 い, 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 いブランド作っちゃうのすごいよ ね, いちゃもなんかすごい可愛 い, い, いトレーナー欲しいね。トレーナーとか それをさ衣装で、うん、として着てさ着こなしてる家ハピさんがすごいもう可愛 い, い、ね、なんか違和感も全然なく、ね、普通に、うんうん、似合ってたもんね。ね、かわいかった。ほぼ全員に、わかんない、もう欲しい人みたいな、わーみたいな、みんな手挙げてて、帰りだとかバタバタだったんだけど、結構みんなもらってたよね。いただきました。ね、レイヤも写真あげてたんで、水色のトレーナーいただきました。めっちゃ可愛い。またでも、きっとすっ、いつか会えますよ、もらおう。普通に買いたいって思った。ね、買いたいぐらい可愛かった。でさ、ぜひぜひファイドールさんもね、めっちゃ気になる。いい匂いがした。いい匂いがした。ファドルさん、ファドルさんはね、神ですよ。うん、もう癒しライブが、うん。そう、ここにもね、来てくれたことがあって。そうだよね。いつも仲良くしていただいて。ね、まあ、私に関しては、ファドルさん二人とも LINE 知ってるんで。うわ、強くね。強い強い強い。知らなかった。なんかグループ LINE なんだっけ。グループ LINE があるんです。ね、しかもこのヘミキさんが作ってくれたんですよ。強い強い強い。もっとメンツが強い。花見もいます。そしてパンダミックさん、うん、現役中学生。若くない？かわいい。しかもなんか中学生なのにさ、うん、なんか歌唱力すごくてさ、びっくりした、うん、ダンスもすごいさ、キレキレだった。キレキレだった。そう、なんかあの楽屋で発声練習みたいなのしてて、うんうん、その時のなんか声の出し方が中学生じゃなかったの。ね、ね、めっちゃ今度なんか2周年すごかった。2周年って言ってたから。え、小学生の時からやってた、ね、そうだね。すごいライブも激しくて大好きじゃん。え、ちょっと個人的にちゃんと見たいなって。音音ちゃんその日ちょっと荒野行動で頭がいっぱいだった。そうね、荒野行動でやってた。一生荒野行動。でもなんかめっちゃ可愛いエピソードがあって、うんうん、なんか隣の席だったんですけど、うんうん、なんかお母さんか誰かが作ってくれたであろうおにぎりをお弁当箱から出して食べてて、可愛い可愛いなって。言っていいのか分かんないけど、めっちゃ可愛くて燃えました。もう、うん、いや可愛いね。可愛い。お弁当箱に2つおにぎりが入ってたんです。可愛いなと思って。いいね。お弁当箱ですよ。2時間も遅いのしよう。お弁当ママに、ちょっとママにおにぎり作って、ママ、ね、で楽屋でちょっと食べよう。でもね、私あの朝早い時ね、ママ作ってくるおにぎり、あの梅干し入ってる。私梅干し大好きだから。今2時からママの名前言おうとしちゃった。やめて。ダメだよ。気持ち悪い。そして続いてはこちらのコーナー、イケてるガチャガチャトー。はい、こちらのイケてるガチャガチャマシーンで出たテーマに沿ったイケてるトークをするという簡単な面白トークコーナーです。お、今日はいやもう回したい、なんか回したい、回したい、欲が高い。おじさん、すでにコインガチャガチャガチャ。今日は、いきます。なんか別に春関係ないらしい、今日の感じは。何が出るかな。ごめん、壊したかも。怖い。え、いやいやいや、よかったよかったよかった。もうヒヤヒヤです。出ました出ました。行くぜ行くぜ、お願いします。いや、読んで、どうぞどうぞ、読んで。じゃん。夢夢夢夢。いや、いいいいワード、いいワードですね。ドリーム、ドリーム、もうドリカムよ。何ある、夢、この間見た夢。ああ、見た夢、見た夢、寝る方の夢。真帆さんの子供になる夢を見ました。生まれた生まれた生まれた。琴音ちゃんびっくり。純情のフィリアさんの真帆ちゃん。そう、真帆さんの子供になる夢見ました。この間いい。それもう世界中の男子たちがもう羨ましくて。ごめんな、ごめんな、ごめんな。真帆さんの子供に生まれる。たいよ、みんな、多分。そんな人いるよ、そういう人。なんか幸せだったよ、あの夢。いいなぁ。いい夢やん。今度、真帆さんに会ったら話そう、それ。そう、話すよ。喜んでくれると思う。真帆さんの子供になりました。何、2時かって言われるよ、多分。何なんだ、あの2時か。何考えてるの、2時か。分かんない、何だろうね。真帆さんのこと考えてた、寝る前。え、何だろう。でも、何も考えてなくても出てくるときね。出てくるよね。あ、あるね、でも。めっちゃ面白い。めっちゃ面白い。もう起きてからね、私なんかちょっと、おー、すごいな、この夢ってなったの。そう。え、いいの？そういう夢、いいな。寝る方の夢。でも夢に出てくるとちょっと気になってきちゃったりとかしない？なんかその人のことが、その人のことめっちゃ…え、ダメだよ、あんまり。なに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 、押しかぶり敵死出たわ。押しかぶり敵死だから。怖いわ。その日、私真帆さんのツイッター見た。見た。あの、アカウントに飛んで。見ちゃうよね。見ちゃう。
いや、いい夢やよね。見たいな、私も。いい夢に真帆さん出てくるのめっちゃいいね。いいよ。いいね。幸せだったよ。いいなぁ。いいなぁ。心、ちょっと気持ち悪い。私もなんか自分が真帆さんの子供だったらどういう感じなんだろうなっていうのちょっと。ちょっと気持ち悪い。次誰か。出た。夢。どう夢。でも確かに夢に推しメンが出てきたらすごい嬉しいですよね。嬉しい。一日いい気分で過ごせる。あるな、そうだわ。さらに好きになるね。ちょっともう一個言っていい？あの推しの元モーニング娘。の瀬谷里穂さんとご対面する夢見た。めっちゃいい夢やん。えけど、いい夢。あ、待って、言っちゃったじゃん。なんか言うと正夢にならないって言うよね。あー、終わった。わかんないよ。わかんないよ。いやでもなんかさ、めちゃくちゃいい夢でさ、そう、あるよね。なんかいっぱいさ、家にさ、家具が揃ったとか夢が起きたら、実際にはないの。寂しくないそれ。最近のおじさんのプライベートプライベートな問題なんだけど、あれと思って、なんか、あ、こんなに家具揃えたっけと思って、あれいっぱいあること起きたらないの。いや、そういうのはね、もう期待、夢に裏切られる感じすごい。確かに。うん、シム見た？なんか夢最近。夢ね、あのね、そう、メンバーとか出てくるし、ユカフィンさんとかもね、この前出てきた。なんかおすすめのメイク用品を教えてくれたよ。リアルだね。ちょっと YouTuber、YouTuber寄りな夢だったの。YouTuber寄り。え、でもなんかさ、夢占いとかさ、メンバーでちょっと流行ったよね。する。私さ、もう一生何かに追いかけられる夢を見るんだよ。追いかけられる夢見る。ミリカさ、夢占いマスターになれば。え、でもね、私アプリ入れてんのよ、夢占い。そうなの。なんか私、夢見ること多くて、多分眠りが浅いのか何なのか分かんないんだけど、夢見ること多いから、気になっちゃうじゃん、そういうのって。なんか怖い夢だったらさ、気にならない。なんか意味ありそうだもんね。そう、だから調べちゃう。覚えてたりするとね。なんか家族とか出てくると、家族になんか悪いことが起きるんじゃないかとか思って、家族とか出てくるときはめっちゃ調べちゃう。怖いなと思って。でもなんかちょっとあんまいい話じゃないけど、その亡くなる人の夢を見るとその人って長生きするんだって。へえ、いい話。家族が亡くなる話とかあると、あ、長生きするんだなって思っちゃう。逆にね。逆に。おお、見たことないのっていうお話。そういう夢を見よう。そういう夢なんか、でもちょっと悲しくない？見ようと思って見るものじゃない。起きたら泣いてるもん。わかる。そういう夢見る。寝て起きて泣いてる時あるね。夢で泣いてる時あるよ。そうそうそう。でもそういうのって、プライ、あの、現実で泣くの我慢してたりとかして、夢で勝手に泣いてくれてるんだなって。え、そういうことなのかな。そうだよ。やば、なんか病んでるのかな。大丈夫ってなるよね。なんかちょっとディープな話になってきちゃったの。あるね。そうね、ちょっとね、逆に寝る方のね、夢の話ね、盛り上がりましたね。いい話だった。いい話だったかな。いい話だった。いい話だった。はい、ということで、以上、イケてるガチャガチャトークでした。それではここからはリスナーの皆さんから来たメールを紹介していきます。今週のメールテーマは〇〇係やってましたです。ということで、レイヤちゃん、どんな係のメール。はい、お願いします。テクハーネームは山本ちゃんだよ。メンバーの皆さん、ありがとうございます。皆さん、こんにちは。こんにちは。〇〇係といえばやっぱり放送係かな。 お昼休みの校内放送で音楽を流すのが主なお仕事で、2人1組で担当するので、何を流すかでいつも喧嘩してました。笑い。大抵はどちらが好きな歌手、今でいうところのアイドル曲を流してたけど、さすがに学校には置いてないから、レコードやカセットテープ、かっこロゼッタの MV でテープを引き出して壊してたメンバーいましたね。を用意して放送してました。とのことです。私も放送委員会だった。やってた。え、放送係人気じゃなかったですか？人気なかった。人気だった。人気なかったんだけど、なんだろう。うちもあんま人気なかった。ずっと放送やってた。でも放送委員会の人たちってさ、お昼ゆっくり食べれないからかわいそうだなと思って心配してた。え、そう、だから私いつも昼休みまでずっと食べてる人だったのよ。食べるの遅いから、プラス。そう、遅いよね。最近早い。めっちゃ早い。2時間の全然違うけど、ご飯食べるの早すぎて。確かに。
2分ぐらいで一つのお弁当。いや3分3分2分はないけど、なんかこの間、うん、カレーめっちゃ早くない？カレーめっちゃ早いです私。2分半ぐらいよ。え、なんか、うん、メンバーみんな食べ始めててやばいやばい食べなきゃと思って一番最後に食べ始めたのに食べ終わったの一番最初で、うん、私あの時本当にびっくりした。3分ぐらいだったよ、うんうん、半分くらいで食べてた。ちょっと体に悪いわ。悪いよ。飲んじゃダメ。ゆっくり食べるわ。ゆっくり食べるわ。そうか。そう。あ、かける曲は私いつもモーニング娘さんをこう、あの、これどうですか、これどうですかって言ってた。え、放送員でもさ、放送員流すさ曲ってさ、大体さ、なんかクラスとかでさ、なんかリクエスト集めてやってたかも。確かに、なんか全校でリクエスト集めてた、うちら。ボックスみたいなのに。いいね、なんか CD 持ってってた。あ、そう、なんか持ってってさ、CD 持ってってた。どうですかって言うよね。そうやってた。黒歴史が。黒歴史なの？黒歴史なの？黒歴史が。そうだよね。ちょっと思い出したくない。なんかじゃあ次行こうか。次行こう。じゃあ何があったの？誰だこの話した人？短か？はい。次はラジオネームサンシムさんです。ありがとうございます。私の小学校ではお悩み解決係という係があり、すごいよ。そこで生の時にクラスメートの悩みを解決していました。大変そう。すごい。悩みといっても給食の嫌いな人参を代わりに食べてほしいとか、席替えで好きな女の子の隣にしてほしいなど、まあ可愛い要望みたいなものでしたが、当時は真面目だった私は真剣に解決していました。すごい大変そう。でも好きな食べ物、あ、じゃあ嫌いな食べ物食べてくれるのめっちゃ良くない？めっちゃいいね。ね、ダメだよそれ食べてあげたら。なんか栄養のなんかこうバランスがねずれちゃいそう。いやでもそんな初めて聞いた。面白いね。いいね。なんか好きな子の隣にしてくださいめっちゃ面白い。かわいい。その子からしたら神みたいな存在なんだね。そうだよね。やっぱ小学校の時ってね、不思議な係あったかも。あったあった。キューピッドよ。ちなみに席替えはくじ引きで決めていたので、どう頑張っても好きな女子の隣にさせてあげることはできなかったですね。はい。くじ引きね。それも含め悩みとか、その人のそれを相談するかしないかは、で、心の中のね、気持ちはきっと変わるから。そうだね。匿名でやってたのかな、親の悩みはね。どうなの、確かに。え、そうだよね。匿名じゃないとなんか恥ずかしくない。そうだよね。悩みそうできないもん。名前出してさ、言われたら。この人がでも信頼なる人だったのかもしれない。あー、クラスの中のね。わかんないけど。初めて聞いた。すごい、初めて聞いたね。いい係があるかな。悩み解決。まだあります？はい。これもすごいなって思ったのが、ラジオネームアスタ G さんから。ありがとうございます。小学校の時、給食を残さず食べるまで見守る係をやらされたことがある。見守る。私それダメだわ。それされたら私ダメだったわ。多分小学校ずっと食べてた。私も椎茸どうしても食べられなくて。椎茸と戦ったの？戦ってました。勝て？戦ってました。かわいいね。でも結局勝てなかったです。勝てない。勝てたことない。椎茸に勝てない。かわいい。見守る係。見守る係。私ね、給食好きだったからすごい全部食べたいんだけど、食べるの遅いから昼休みを超えて掃除の時間になっちゃうのね。だから掃除の時間になると先生にもう片付けろって言われちゃうの。だから好きなものを最後に残しとくんだけど、それを全部片付けられちゃってたっていうのがある。え、悲しい。そう、悲しい。でもちっちゃい小学生ぐらいの時ってさ、なんでそんな食べれないんだろうね。ね、なんだろうね。今無限にさ食べれるじゃん、早く。なんかね、なんか中1の後半で私変わったんですよね。そう、そっからそっからよ。噛みすぎてたんじゃない、昔は。食を食べるの早いから今もう今飲んでるもんね、2時間で。あ、でも係じゃないんだけど、給食で思い出した。あの給食の時さ、あのあれ、牛乳あるじゃん、瓶の牛乳なんだけど、それでね、あの2、3人ぐらい、あの牛乳ね、飲むの早い人がいて、はいはい、そう、はいはい、で私はそれを見守る係やつ。え、なんで？なんでそれ見守る？なんか競争してる人いなかった？そう、競争してる人いた。行けよみたいに言って、二人で向き合って、どっちが早く飲めるかみたいな。レスコみたいにやってた。そうそうそう。それをね、一人の子、びちょびちょ。なんだよね、いるよね、いるよね。いたいたいた。
いたもん。いた、やってたでしょ。やってないから誰かいるでしょ。なんかやけせらハートのファンのみんな、ね、牛乳早飲み体験、早飲み体験してた人いたよ。やってなかった。面白いね。いやあったね、そんなの。懐かしい。給食食べたいな。え、そう、給食食べたい。揚げパン食べたい。え、みんな揚げパン好きだよね。ココア揚げパン。何時期に言うか。ココア、違うの、あのね、ココア揚げパンの、私中学校でココア揚げパンすごい大好きで、うん、ココア揚げパンが、あの、木曜日に出ることが多かったんですよ。うん、でも私、テクハーの時、給食の前に早退しないと、栃木だったんで間に合わなかったんですよ。うん、そうだね。その時、私ココア揚げパン食べれなくて。怒ってた。言ってたね。ココア揚げパンが食べれない。そう。てか、かわいい、かわいいねって言ってたわ。毎月、給食の献立出るのね。うん、そうだね。それとテクハをこう照らし合わせさ、いつもほうほう、かわいい、かわいい、かぶってしまったみたいな。買ってあげるよ。そう、買ってあげる。で、先生に、あの、なんとか早い時間に私に配ってくれませんかって言ってたんだけど、叶わなかった。持って帰るんでって言ってたんだけど、くれなかったの。ダメだよ、ちゃんと教室で食べないと。え、でも持ち帰ってる人いた、はい、こうやって、あの、机の下に。ダメだよ。え、別にその子ひもじいわけじゃないの、あの、貧乏とかじゃなくて、うん、なんかね、揚げパン、揚げパン好きだから、そう、多分好きだったんだろうね。ビニール袋に入れて、ね、パン屋にも揚げパン売ってるよ。いや、違うんだよ、学校のココア揚げパンなんだよ。ごめん、ごめん、冷めたこと。え、でも給食食べれるさ、なんか、お店ない結構ね、あったりして、あるみたい、あるし、あるけど、なんか普通に小学校とか行って給食食べたい。そう聞いて、私、小学校までだったの、給食。え、横浜市。え、うちもそうだった。中学校お弁当、中学校お弁当だった。お母さん大変だね。大変だよ。うん、大変。そうだったね。そういうことがありました。確かに。はい、そう、ね。給食食べたいな。懐かしい。給食食べたい。食べに行こう。ココア揚げパン食べたいわ。学校で食べよう。給食食べていい小中学校を募集しよう。はい。テクハーツが。見つけたらぜひぜひ、ハッシュタグテクハーでよろしくお願いします。ということで、たくさんのメールありがとうございました。ありがとうございます。
のラストナンバーは私たちイケてるハーツでイケイケビッグハーツでした。イエイイエイ。そろそろ私たちイケてるハーツが公開生放送でお送りしてきたイケてるハーツをテイクヨーハーツ、はい、お別れの時間になってしまいます。早い早い早いです。いや今日ね、いろいろ給食のとかね、夢の話で楽しかった、楽しかったね、かかり、うん、楽しかった、ね、懐かしいわ、かかりね、なんか第2弾やってもいいぐらい、まるまるがかり、うん、ということで、ね、番組では皆さんからのメールを募集しています。アドレスはすべて小文字で takeyourhearts@gmail.com です。ここでイケてるハーツからのお知らせです。イエイ。はい、お知らせしちゃいます。先ほども言いましたが、はい、4月の24日火曜日スタンドアップレコーディング、スタンドアップレコーズ主催ライブスタンドアップライブ2018スプリングがクラブチッタ川崎にて行われます。こちら18時会場、18時40分開演となっていまして、無料となっていますので、ぜひ皆さんお越しください。そして5月1日の火曜日、イケてるハーツゴールデンウィークスペシャルパーティーチューンディスコザ Q、 イケてるハーツのダンスミックスライブ開催、みんなでゴールデンウィークに踊りまくろう、イエーイがスタヤオークレストにて行われます。こちら会場が18時30分、開演が19時15分となっています。現在運営予約受付中です。詳しくはホームページをチェックお願いします。お願いします。そしてですね、5月に2人の生誕ライブがあります、はいはい、まず5月16日水曜日に立花理恵バースデーライブが品川の J スクエアで行われます。イエーイ。はい、そして5月31日木曜日には私、おちかりのバースデーライブも品川の J スクエアさんでさせていただきます。イエーイ。こちら、あとりえちゃんのバースデーライブは19時半から、ね、私のバースデーライブは20時からになってますので、はいはい、皆さんどちらも平日なんですけど、ね、2人とも初めての生誕なので、いろいろみんな考えて可愛くしていこうと思ってますので、よかったら遊びに来てください。お願いします。よろしくお願いします。はい、そしてね、先ほど発表になったんですけれども、イケてるハーツのウェブポン第2弾が始まります。イエーイ。今回ね、そう、ロゼッタストーンリリース記念ウェブポンということで、はい、私たちのロゼッタストーンの可愛いアクリルスタンドだったりキーホルダーだったり、前回なかったね、ポーチとか、うん、なんかタオルとかね、また違ったグッズがウェブポンになっちゃうね。めっちゃ可愛い。そうそうそう、ウェブポンの公式ツイッター開いてもらえると画像上がってますので、そうそう出てますので、はい、めっちゃ可愛いよね。可愛い。私カルマのさ、あのアクリルキーホルダー、うん、家の鍵につけてる。本当？私バッグにつけて歩いてたよ。部屋に飾ってる。使ってる。主張が強いのでね。うん、そう、が強いということでね、こちら4月の27日から5月の6日までということで、まもなくね、スタートしますので、こちら皆さんガチャガチャよろしくお願いします。お願いします。回ってないっぱいということで、本日の放送もそろそろ終わりなんですけども、なんだその声。いや今回はね、めっちゃね、笑いましたね。笑いました。楽しかった。楽しかったね。今年最後にあれやって、もう一回荒野行動の前どんまいどんまい。ということで本日のテクハーはここまで。今週お送りしたのはイケてるハーツの内田琴音と虹花と新田ゆゆと白木玲也とおちかりんでした。バイバイ。やりましたね。今週もテクハー終わりました。ありがとうございました。めっちゃお疲れ。2回目の MC なんとか無事に終了しました、はい、楽しかったね。え、楽しかった。楽しかった。じゃあちょっと、ね、また、うん、あの荒野行動の真似をしてもらって行きましょう。やりましたね。ありがとうございます。来週も見てね。バイバーイ。